練習をいいですかね。せーの。ちょっと早くなります。いいですね。みたいなので、なんとなくこう聞き覚えがあったかななんて思いますけど、うなずいてくれてるのでありがとうございます。よし、それではマリポーサですね。はい、次はこの変わった楽器が登場するマリポーサですね。はい、またよかったら途中説明だ。途中こうヘイってやる。違うね。違うね。パンパンパン。曲を間違えました。手なので、手のひらですね。で、コードサットが足なんですけど、かかとですね。トントントン。コンラスマーロスパンパンパン。コンロスターボストントントン。というこういうところがあるので、皆さんご協力いただいて、この曲は成り立たない曲ですので。ミルカ太郎活躍ですね。
き覚えのある方もいらっしゃるのではないかと思います。次は「ムナシカチャイ」っていう曲なんですけれども、フォルクローレって割と陽気な曲も多いんですけど、ぐっと静かな聴かせる曲が多いです。次は「ムナシカチャイ」っていうのは静かな中にもぐっと迫力がある、なかなか私たちも、好きな曲なんですけれども、ちょっと曲調随分変わりますけど、ムナシカチャイですね。意味は「I love you」ですね。はい、そうです。今のはもちろん日本語じゃないんですけれど、1番がケチュア語です。
で2番がスペイン語になってました。意味がですねよくわかりません。初めて知った。続いては4曲目になりますけども、私たちフォルクローレっていう音楽のジャンルなんですけど、この中で一番これっていう有名なコンドルは飛んでいくをお送りします。これを聞いたことない人は多分ほとんどいないっていう。それを聞かないとなんかフォルクローレ聞いた感じがしないっていうぐらいね、リクエストがあるやつ。1970年代ぐらいですかね、サイモン・ドガーファンクルで有名になったんですけど、もともとはアンデス音楽がベースになってるらしいです。知ってる方？やっぱり皆さんよくご存知ですね。先週もシャボテン公演で、ね、やらせていただいたんですけれど、今度は飛んでいくを聞いた瞬間、お客さんがバーッとみんな帰っちゃったんで、それは最後ったんじゃないんですよね。満足しちゃったってことですね。帰らないでください。ドアを閉めちゃいますからさ。では今度は。
ご存知のコンドルは飛んでいく、操作していただきました。はい、残るところあと2曲ですね、午前中。こう一点のですね、素敵な美人が、次はボーカルが歌います。日本で1980年代にバブルの頃ですね。バブルの頃ね。で、石川明美さんが歌ったランバダという曲があります。タタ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 タ
ダンスナンバーなんですけど、もともとはこのフォルクロールのこっちの曲がボリビアのですね、カルカスというグループが作った曲で、それを日本人、まあ世界中ですけどパクっちゃってですね、ちょっと裁判が起きたんですけど、その作ったカルカスが勝ちました。そんな話もありますよ。ね。まあそんなちょっと嫌な話あれですけど、結構ね、スローな歌になってて、ちょっと物悲しい。2番の方で日本語で歌うんですけど、1番はスペイン語で歌うんですね。で、ちょっと物悲しい曲なんですけど、その日本で流行った曲とこの原曲とのちょっとこうギャップをお楽しみください。歌は2の次です。踊れる方はぜひね、踊ってください。バブリーな頃なんか踊ってたような雰囲気の人もいますね。じゃあ題名はジョランド・ソレ泣きながらです。「
楽器でございます。皆さんご存知のですね、本当に竹に穴開けただけの単純な楽器で、竹だけじゃなくて、今日木工家具店ということで木でできた系なのもあるんで、この辺に普段は竹の材料が多いんですよね。そうですね、ほとんど最初は竹なんですけど、で今日はここにちょっと木のやつですね。やっぱりケーナで皆さんはこれは思い浮かぶメロディーはさっき演奏しましたトントルは飛んでくるのか思い浮かべるんじゃないかと思います。こういうことですね。ということで、ももいちゃんになってしまいました。それじゃあ、ケーナでした。コンドルはと思いつつ、ももいちゃんになるとも思います。もいちゃんの、あ、お、去年の経験だ。違うんですかね。外してしまいました。外しましたね。三方で。じゃあ、もう一つの笛ですね。これ三方にあっています。ケーナみたいにこう押さえるとかないので、一つの長さで音が鳴るんですね。なので低い音出す場合はこういう長いの、もっと長いのもありどんどんま長くなってしまうという楽器です。す。そうですね。三方にありますね。あとでこちらのところチャランもいきますので。ちょうどね、ウクレレみたいな大きさ、後ろが丸くなってるんですけど、チャランゴと言います。これね、昔はですね、このアルマジロの甲羅をこのままこういうふうに使った楽器も今でもあるんですけれど、今ワシントン条約でね、ここになったんですけれどもね、弦はですね、1コースにつき2本ずつ貼ってあります。で、5コースで、2本ずつですから10本貼ってあるんですね。こんな音がします。チャラチャラするからチャランゴと言います。見慣れない楽器がねたくさん並んでる中で一番分かりやすい普通のギターです。これ本当にクラシックとかフォーク、ロックいろいろ使うんですけど、昔でしたら例えばなんか習ったことあるんじゃないかなと思うんですが、ポチっちゃいましたけど。みんなちょっと半端にやらないからちゃんとやれよ。あとは演歌系ですよ。例えばこんな感じですね。失敗しなかった。ギターです。よろしくお願いします。じゃあ、私がやっている楽器、ボンゴです。これはもう軽くて、日本はなめしてある太鼓ですけど、牛の皮、毛がついたままです。一応裏はヤギの皮です。そっち叩くと柔らかいんで破れちゃうんですね。はい。こんな感じです。はい。名前はボンボンという音がするのでボンボと言います。あとで演奏終わったらね、ぜひ皆さん楽器を見にいらしてください。はい、大丈夫です。そしたらじゃあ30分お付き合いくださいましてありがとうございます。それでは最後の曲になります。これもやっぱちょっと協力してほしいやつが一緒にやってほしいやつがいる。これがこっちですね。これです。ビビレバラディ。は途中でもう一回いきましょう。もう一回。ビビレバラティ。はあ。こんな感じですね。私がこうやったら準備ですからね。皆さんもこんなふうに準備してください。いただければいいと思います。それでは最後の曲になります。チュナパピータ
どうもありがとうございました。また14時からもやりますので、またよろしくお願いします。14時。はい。以上です。よかったら楽器も見てください。あ、家具ももちろん見てから来てください。看護を見るついでに楽器も一緒に見てください。ありがとうございます。はい。